はい、どうも皆さんこんにちは。バイオリン道場へようこそ。今日は音程の中でも特にバイオリンで一番難しいことの一つであるポジションを移動するシフティングについての話をしてみたいと思います。シフティングについて話すんですが、いつも言っているようにこの動画を初めてご覧になる皆さん、この動画は今の僕が分かっている範囲の中でバイオリンについてのことをお話ししていくさせていただく、そういったチャンネルになっていますので、これがですねもう絶対的に正しいことで、これ以外のことはダメとか、ですね他のやり方を否定したそういう説明ではありません。あくまでも僕が今いいと思っているやり方、つまり明日には変わってるかもしれない、そんな内容になってますので、その点ご理解いただいてその上で、見ていただけたら幸いです。でかつ、僕がどのくらい弾けるのかについてがそもそも気になる方もいらっしゃると思いますので、再生リストに、ささやかながら何個かですね僕が演奏しているそういった動画も上げてますので、そちらの方を見ていただいて、判断していただければと思います。というわけで、告知としてはですね Facebook のグループっていうのがありまして、この Facebook のグループはバイオリン道場というこのチャンネルの名前そのままでやってるんですけども、ここでは話せないオフレコの話だったりとか、コミュニティでですね相互にお互いにやり取りし合うというそういう場になっておりますので、もし興味ある方はグループのルールに同意していただかないと入れませんが、同意していただいてそれを、入りたいですっていうことを送っていただければ、無条件に承認しますので、同意だけねお願いしますということで、もし興味ある方は覗いてみてください。では、具体的に本題に入っていきます。音程のポジション移動っていうのは本当に難しいですね。僕もすごく苦手なことの一つです。ですのでそんな偉そうに語るとかとてもできない内容になっているんですが、おおよそ正しいと思えることはいくつかあります。ポイントがねあるんです。ポジション移動するときにそれを抑えずにやみくもに曲で練習したりしてもなかなかうまくいかないことが多いですね。というわけで、本来であれば音階をやればいいっていうふうにおっしゃる先生もいらっしゃると思うんです。ですがポジション移動そのものをちゃんと技術的に上達したいと思った場合には、僕の個人的な感想では音階だけよりもセブシックのオーパス8です。オーパス8をやることがとても有効なんじゃないかというふうに思っています。ポジション移動といってもですね、皆さんご存知の方も多いと思いますが、第1ポジションから始まって2、3、4とだんだん上がってくるわけですね。で、5、6、7ってだんだんこう指が届かないのでこう腕を中に入れてこんなような感じになってくるわけですが、これはどうやって習得していくんでしょうか。で、それを実際のセブシックのオーパス8の1番を今回使ってちょっと考えてみたいと思います。でこのセブシックのオーパス8の1番は、シフティングの1から2ポジション、2から3ポジション、3から4ポジションというように1つずつ音程が、シフトが変わっていく、そんな音階になっています。そしてまず最初はちょっと今日は分かりやすくこっち向きで弾きますが、ここでシフティングというふうになるわけですね。でここで、重要なことをいくつか、挙げておきますと、1文字から2文字に行くときには必ず指を押さえた状態からこのように移動するわけですね、このオーパス8の場合は。ということはまず最初シフトをする、シフトをするというのはちょっと語弊がありますね。ポジション移動するにしましょう。シフトっていうと親指を使ってという話になってきますので、ポジション移動をするときにはまずそもそも押さえてた指があります。そこからゴール地点はここです。ここで押さえるのがゴールなわけです。ここにここから移動するということは、前の指が押さえれていて音が出てる時っていうのは
当然弦をグッと押さえてますね。押さえていますので、この状態のままズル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 とでこう動かしても綺麗にポジション移動はできないわけです。ですので必ずここから浮かして少しだけですよ。こんな離したりはしません。今指板に指がついていますが、それを弦だけに触れてるぐらいまで少なくとも上げてください。で上げてそのままこのネックっていうのはこの部分ですね。ネックと指と手でギュッと挟んでない状態にしていただいて、そこからずるスーッとこう移動するわけです。そしてまた押さえる。これでポジション移動ができるわけです。ポジション移動というのは常にこのような動作を伴います。このような動作をしないでポジション移動をするとグリッサンドといってですね、こんなような音が鳴ってしまうわけですね。つまり今はラからシに行くときに1から1同じ指でポジション移動したわけですが、そのラとシの間の音も鳴ってしまうとこれはグリッサンドというふうに言うわけです。ギューッとねなるので、これは非常に気持ちが悪いので、そういうグリッサンドをわざと使う時っていうのは当然曲によってありますけども、基本的に現代の奏法ではグリッサンドっていうのはあんまり使わないっていうのが主流になっているというふうに僕は教わっています。ですのでこういく時にといくのではなく、大げさにやると今のように一旦指が離れはしないけど弦からは離れませんが指板からは離れて、そしてスッと動いてまた押さえるということでポジション移動が成り立つわけです。これが基本的なポジション移動の原理といいますかね、オーソドックスの一番根本的なところになるわけですけども、これをするときに問題が出てくるわけですね。よくこうポジション移動ができない人できないっていうふうに悩み事を言ってくる方の多くの方で見られるのが、ここで1ポジから2ポジに行くときに指先に意識が集中していて手の形が変なふうに変わってしまっているっていうパターンが結構よく見られていることかと思います。手の形が変わってしまうとどこに行けばいいのかっていうのが指先のここの判断でしか行けなくなってしまうので、もう目視で目で見てここみたいな風にやるしかなくなってしまうわけです。ですので基本的にポジション移動をするときには指先だけに意識を集中するのではなくて、指先を含めた手の感覚、手全体、もっと言えばこの腕も体全体も意識しながら移動してほしいわけです。でこの移動がこれをするときにこう動くわけですが、決して意識が集中しているのはここではなくここを動かそうとしています。ここもと言えばいいんでしょうか。こういう感じですね。ですのでここで何とかしようとするんではなくて、この腕全体をスッとこのようにずらすということがポイントになってきます。でこれをあまり、練習せずにというんですかね、ポジション移動の基本的なことがマスターできてない段階で曲とかを練習しだしたりとか、アマチュアオケであまり音階をやらずにオーケストラの曲、実は結構オーケストラの曲で難しい曲多いんですよね。そういう曲とかを、必死に弾かなきゃならないとかっていう時にこういった問題出てきます。うまくいかないことが結構多いですので、必ず腕から移動するようにしてください。分かっていただけるでしょうか。でこれがずっと続いていくわけです。これがゲーセンでずっといきます。
一緒ですね。で、手の形というのは3ポジションまでは完全に一緒です。ここで4ポジションに行きました。この4ポジションに行った時に3ポジションの時にここがもうついていますから、ここですね、見えますか。ですのでこのまま平行にこうずらしてもこういかないわけです。ですのでここから少しこう腕全体が手も含めて形が変わっていきます。でこれをあんまりそうですね厳密にやりすぎると頭痛くなっちゃうかもしれないので、ほどほどにチャレンジしていただければいいかなと思ってまして、っていうのもこういうセブシックとか音階スケールの練習、こう地味な練習ですよね。この地味な練習は常にご自身のレベルのちょっと上、つまり練習しててちょっと苦しいぐらいのレベルを保って練習するっていうのが一番こう上達する近道だと僕は考えてます。ですので闇雲にすごく難しい練習をするよりは、自分がちょっとできないな、ちょっと不完全だなっていうところを重点的にやって、ちょっとずっと練習してて辛くなってきた、もうそろそろ練習やめたいっていうふうに思うぐらいだけど、最初から花からもう全然できなくてもう本当に嫌になるみたいな、そういうことまでしてやる必要はやる必要はないというか、やるよりも少し無理をした練習の方がいいと思うわけです。ですので最初のうちはこの1から3ポジションまでの間、この練習だけでもいいかもしれません。でそれがクリアできた人はこの3から4にもトライしてみるといいと思うわけです。でこの3から4でここも決して僕のやり方が全て正しいわけじゃありません。僕も日々やり方は変わっています。ですが今の僕のやり方としては、今ちょっと画面見ながら弾きますが、今少し回転したの分かります？こうです。いいですか？これをそのままそのままこうやっていくんではなくて、少しこういう動きです。分かっていただけますか？ですね。というふうになるわけです。で次もここの4ポジションから5ポジション、4ポジから5ポジに行くときに親指をどうするのかっていうのは僕自身も悩みながらやっています。つまりさほど親指を動かさずにやってもいいわけです。でもいいし、このように親指をスッと外に持っていくというやり方もあるわけです。もちろん他のやり方もありますよ。でも大まかに今僕の選択肢としてはこの2パターンがありまして、これ何が違うかと言いますと、このままいった場合親指がここに完全に残ってて、この場合今こういう形になってはいます。で指というのは基本的に指先でこうやって操作する分には非常に繊細なことができるんですが、これがここで何かしようとすると結構難しいんですね。ここの方がやりやすい、ここは難しい。ただし
親指がしっかりとここの中に入っていた方が楽器は安定するわけです。ここでちゃんとこう支えてられますからね。ただし速いパッセージとかは少し弾きにくいかなって思ってます。ですのでこれを親指をこっちにやってこうするとこうなりますので、さっきはこうでしたよね。それがこうなるわけです。ですので安定性は劣りますよね。親指の位置がこうではなくてこうなるわけですから、こういうふうになるわけですから安定性は劣るんですよ。ただし指の一つ一つ一本一本の指は動かしやすいと、そういうふうになっていますので、どちらもおそらく正解なんでしょうということで、とりあえず僕は今はどちらも練習するようにしてますが、これは1年後どうなってるかっていうのは正直分かりません。僕も日々変わり続けていることなのです。今まで中学生、高校生、大学生と来てた時に、今まではずっと親指を外にこうやって押し、逃がしていました。常に逃がしていました。これをすると確かに指は回りやすかったんですけれども、こう一つの単音で太い音とか、ふくよかな温かみのある音っていうのがなかなか出しにくかったっていうのもあります。つまりこういう持ち方をしていますから、親指がこう安定しないんですよね。だからその分肩にこうやって力が入ったりとかするわけでも、こうしていれば指は動かしにくいけど肩のがある程度楽できるんです。そうするとこういう単音で出す時なんかはすごいよくビブラートがかかる。こうするとちょっと危なっかしいんですよ。こうした方が簡単に音が出ると、そういうこともあります。なので、悩みつつやってて、いますし、正解は、ずっと分かんないんじゃないかというのも一つ思うところであります。そして、これがずっと続きまして、最後上まで行くと次の弦こういくわけです。ここは1ポジションから3ポジションまではずっと一緒。ここで変わります。分かっていただけますか？一緒ですね。ゲーセンと。こういうふうになるわけです。そしてまたアーセンもこの辺が少し親指を残してると弾きにくいんですよね。こういうふうに指がこう起きてきちゃうのであんまり良くないです。こうした方がというようになります。当然弦が変わってくるにつれて指と腕全体はこのように、角度は変わっていきます。そして A 線もそうだ言い忘れてたんですが、この音階全部1小節単位ですらがかかっています。そしてどういうふうに練習したらいいかってことを述べてませんでしたが、この楽譜のその1番なら1番の上とかにいろんなパターンが書いてありますよね。ですのでこのいろんなパターンでやってみるのがおすすめなんですけども、そんなに根詰めてこればっかりやるわけにもいかないので、とりあえずはスラーでと1小節でダウンでいってアップで変えるっていうのが
おそらくオーソドックスな練習方法だと思います。もちろん出だしでこういう練習ももちろんいいですよ。でもスラーでやった方がこの移り変わる時の指が、変な動きをしてないかっていうのはチェックしやすいです。なぜならば指が動いてる状態でやりますので音に現れやすいんですね。これを返してしまうとこう音が切れてしまいますので、なるべく切れないような弓使いでやった方が練習にはなるかと思います。ということでこんな感じでずっと続けていくわけですね。もうこれほとんど、終わりです。こういう感じで練習するわけです。これを、今動画なのでそんなにちゃんと、弾いてませんが、日頃誰もいないところで、ひっそりとこういう練習をしているっていうのが、バイオリン上達しようと本気で願っている人の普段の練習風景かなというふうに思います。非常に地味なんですが、例えばメトロノームを使ったり使わなかったり、一つ一つの動作を確認しながら決して無理な力を入れないっていうのはこの動画では何回も申していることですけども、無理をしてしまうと結局どこか本番で人前で弾くってなった時に同じ動きができなくなってしまうんですよね。ですのでいつ弾いても同じ動きができるように練習するっていうのが一つ上達への早道コツなんじゃないかなというふうに思っています。そんな感じで、今日の動画撮影しながら演奏するとどうしてもクオリティ下がってしまって僕としては悔しいんですが、ポジション移動について1ポジから2ポジについてっていう題材ステブシックのオーパス8の1番を取り上げながらどうやったらポジション移動がうまくいくのかについて少し喋り、その後どうやって練習したらいいのかっていうのを少し喋ってみました。いかがでしたでしょうか。もしよかったら高評価ボタンとチャンネル登録もお願いします。では皆さんまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。